皆さんこんにちは。ウルハウルハーモニーのりょうじと鈴木とギーだ。ヒロトだ。僕たちウルハウルハーモニーのポッドキャストウルフトーククラブ第12回目スタートです。始まりました。もう12回目ですか。あっという間ですね。 12回目まして。このポッドキャストを通していろんなことを一緒に学んだり僕たちのことをもっと知ってもらえたら嬉しいです。はいはいポッドキャストでこんなことをやってほしいなどメッセージは X でハッシュタグマットスピンハッシュタグ WHH ハッシュタグ WTC をつけてポストしてください。お願いします。お願いします。お願いしますここでヒロトの勝手にお知らせタイム来ました。はい、僕たちのニューシングルここにいるプリーズが8月19日にリリースされます。はいありがとうございます。ありがとうございます。その中のプリーズが先行配信リリースされております。そしてここにいるが、はいテレビアニメ岩本先輩の推薦のエンディングテーマにも決定しました。あありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。アニメの方は4月4日、土曜日から放送開始です。皆さん、はい僕たちと一緒に見ましょう。チェックおねおね。お願いします。おお願いします。さらに初の全国ツアーウルフハルハーモニーライブツアー2026テラトリップが9月からスタートしますが、その幕開けを宣言するライブオープニングセレブレーションを8月9日日曜日に SGC ホール有明で開催させていただきます。はい詳しくは僕たちの公式ホームページや SNS をご覧ください。以上、ヒロトの勝手にお知らせタイムでした。ありがとうございます。ありがとうございますやりきった感すごいね。はいでしたとか言って。全部でしたどれも大事なお知らせですから。はそうだね。はい、はい8月9日はね、ぜひ集合してください。お願いします。お願いします。ということで、ニューシングルの発売記念イベントウルフハーツクラブ4、今ね6月ではい毎週末各地域回らせていただいてますけども、はい。どうですか調子？いやいいんちゃいますか。でもなんかリリーベ結構久しぶりな感じがしてうん、いいですね。なんかやっぱりこすごい熱量がうん上がってきてるというか、いやもファンの皆さんの声だったり声量う、うんもそうだし、バイブスみたいなのがうん。すごい熱いなって毎公演思うのと、あとなんかその楽曲によってどうハンズアップする曲とか、こう横に一緒になってこうワイパーするような曲とか、うんそういう曲がなんか僕たちもそういう風に育ててきたからすごい一体感がね、うんう、すごいどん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 出てきてるような気がするなめっちゃわかるっ。すそうだね。うんしかも俺らもこうセットリストというか、うんまあやる曲だったりとかも、うん一体感作りたいねっていうのもね、話してたりもしてたから、うんすごいなんかそれが実際に目の前でそういう風にできてるっていうのはすごいなんか嬉しいし、うんなんかなんだろう、心もこうあったかくなっていくというかね、うんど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 ん、熱くなってくるなんかね、うそれはめっちゃ感じるわ毎公演。ん、すごいいいバイブスね。僕たちとしても結構こういう直接ね近くで皆さんと会えるっていうのがなかなかないんで、うん僕たちとしてももう一公演一公演本当に大切に皆さんとたくさんコミュニケーション取れたらなと思ってますし、うん、お互いにハートを交換し合うっていうことなんで、間違いないね。ウルフハーツクラブねでも。順調にさ、今回のウルフハーツクラブ4もヒルトさんのね黒目伝説が更新されてますよね。黒目伝説黒目伝説、黒目がでかくなる伝説が更新されましたよね。緊張なんかあったっけ、ってことですかクックの黒目がでかくなった話。なんかさ、最初の方でさ、なんかなんだっけな、あれから黒羽目がでかくなった織ったのかわかんない話っておもろい、羽織ったのかわかんない、あ、なんだっけ、スーさんちょっと緊張気味なあ、俺が感じで歌詞間違えた時そうだかな。そうだ俺が歌詞間違えてあってなっちゃってこの右にいるのに左からも緊張のオーラ急にブワーって出てきて、ちょっと歌ってる時に横見たら黒目でブンってやってた。いやねなん伝染しちゃかったんだ。伝染してた。なかなかスーくんがそこの歌詞間違えることあるっていうね初めて間違えたよ感じだったから、そスーくん間違えた大丈夫かなあのね、右の間違大丈い夫、心配しちゃったんだ。本人より左からすげえオーラがドワーって感じて僕間違え半端なかったいようにしないと思って半端なかったってのが超おもろかった。ありましたね。あそこ歌詞間違えたら戻れんわ。確かに戻ってなかった。言葉がさ結構しっかり詰まってる場所じゃん、うん確かに確かに。
タラララララララって言葉がそういうのはねこう羅列するというか、だからちょっと戻れんくなったわ。珍しかったねだいぶ。珍しい確かに珍しい初めてミスったあそこのパートのあれ歌詞初日だっけ？一番最初ですねですかね。初日一番最初確か。うん。初日でいや申し訳ない。そうあれはなんかバイブスもすごい高まってて久々っていうのもあってあれなんじゃないね。上がっちゃったんじゃん珍しい上がっちゃったんじゃん珍しいですね。上がっちゃったんですかね。うん私このなんだろうな動けないっていうさうんあーそのなんだろうちょっと制限とかもあって怪我中なんで悶々としてんのよずっと。あーやりたいけどやれないんだよね。そうそうずっと悶々としてるからあれはちょっ環境がねとちょっとねなんか自分的にはね上がっちゃってたのかもしれないね。うん自分的にもしはかしたら。い食ってたその裏側の裏ハプニングみたいなのね。やでもそうね毎回つきものなんだよね。あんまないようなミスがうん。うん確かに珍しかったっすね羽打ったりとかね。ありましたねうんうんうん。でなんか上の方モールの遠くの方とかも見えてるのみたいなことも書いてあるけどもちろんも見えてますかちろんもちろん目のもちろん見えてます。だしだからそういう時どうカバーするだって失敗した時にメンバーとかどうカバーし合いますか。あ結構カバーもめっちそうもゃ見てる。ないけどなあ俺と歌詞は名字目あって笑ってたぐらいだった歌詞はね。やってんねーみたいな歌詞は救いようがないんだよ。いやそうなんだよね目の前の人も笑ってたし見に来てるそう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 ねああいう時はもう笑っちゃった方がいいもう俺もちょっともうごめんだからハモってるけどハモるのやめたもんね。うんいやねやめた方がいいやめた方がいいかもかまあ飛ぶ歌詞はねに関してはで立ち位置とかはさ結構なんかみんな周り見てるからさ。うんでもなんかあれだよねそういうミスとかもそれこそなんか結構なんだろう対応力がついてきたというかさ、うんまなんかあった時あにまだまだですけどね最初の頃よりかはだいぶじゃない誰かが代わりにまあそうだね喋ってくれたりとか、うん例えば MC の時もそうだし、ヒロトがそうそう MC 飛んでギーちゃんが無理やり進行するっていうねいやマジ助かったよねあれも。すごいいやあれも一番多く一超番パワープレイだったけどね確かにあすごいいくすごいいくと思って一番黒目だっ自分でも分かったあれはもうた。いや黒目に頭真っ白。何さっきから黒目に頭真っ白だった。マジいやスー君に言われてその隣のスー君と目が合わないっておかしいじゃないですか。いやそうなんだよこうやって俺と喋ってるはずなのに目合わない確かに今思ったら何も見えてなかったでしょ何も。クックもなんか俺が「クックちょっと一回さ日本語で喋ってみたら?」って言ってもなんか「ああ」ってなっててもそれすらもちゃんと聞いてくれないというかあマジでね。やばかったあっすねすげえパニックってるわこいつと思って俺耳ちょっとには入ってるけど何をしたらいいかそう分かんなくなってるってことでしょすっげえパニックってんあれはマジでなと思って俺もう笑い止まらんくなったもんなその時なんかいつかさ「ごめん無理!」ってステージで言いそうだよね。パニックって「ごめん無理!」って。いやーでもなるべくね最近はないあんまないからちょっとねそのない時が多くなってきたからうん最初って最初とか特にダンス慣れてない時とかはめっちゃあったけど、最近あんまないから寂しさもあるってところあるけどそういうところがある時寂しはくないでしょハプニングがないそうハプニングがないってちょっと寂しいだからさやばい武者修行を始めたて時とかさ基本なんか音とかさなんかあやべこういう感じかみたいなとかタイ行ったりとかだとあ流れないとか差感じ系だったけど、まあ慣れもあるよねうんでだんだんちょっと寂しい部分ありつつもそういう時やった時俺すぐこう「おい!」ってなっちゃうからやっぱもっと慣れていかないとねうんもっともっとね最近カバーできるようにてかもうみんなでミスらないようにっていうのがまあ一番なんだけどまあねでもなんか本当にそれも楽しみっていうかまあそのならで場だけのはだよねライブでしか見れないうんからねそういうのもあとはねスタイリングは自分でやってるのっていうの結構ねうん気になってる方がいるんですよあー髪の毛とかメイクとかメイク場所とかねイベントとかそうよるけど自分でやってること僕ら多いっすよね多いっすねリリーベとかリリーベは全部自分らでやってるし基本的になんなら俺今日も自分で髪セットしてますしねうんなんかやっぱ僕たち美容関連の連載とかもさせてもらってるじゃないですかはいはいだから結構そういうの詳しい周りよりは詳しいんじゃない確かにうんメイク道具これがいいとかメイクさんに言われたのがウルフはメイクさんいらないと思いますってマジで言われたいやことあるいりますでそういるのようん全然いるじゃんこれはねいりますあるんじゃない言われたことメイクさんに昨日あの言われたっすね髪ちょうど髪はあるね髪もうん髪とかも別にもうヘアメイクいらないじゃんウルフみたいなみんなできるじゃん自分でみたいな感じで
メイクさん言ってくださるんですけど、全然ね、ヘアメイクさんはやっぱプロですよ。プロですよ、うんやっぱすげえなってマジで感じる。マジですごい。ね。でも領事は髪の毛セットするの上手なんですよね。ねそうだね。まあ今日ちょっとまだ納得いってないんですけど、でもヘアメイクさんと一緒にその作り上げる時間超好きで。ヘアメイクさんと一緒に作り上げる。ヘアメイクさんと一緒になんかその今日ちょっと髪上げ目なんで、俺自分の顔のこと木の幹だと思っててみたいな。なんかだから髪が枝なんですよみたいな感じで言うて、でもそのいつもやってくださるヘアメイクさんだったからオッケーみたいな感じだったんだけど、多分初聞きの人はあだよはあだね。すごい多分感性の持ち主の。いつも担当してくれてる人も OK と言いながらな、うん、わからないで進めてる。わからず進めてる。なんか盆栽なんだよなと思って、なんか盆その栽系。髪の毛ってさ隙間があるからさ、形がこうなんていうの見える。見えるじゃん、うんそのディティールの話だけど、そうだ形見せるんだったら逆に隙間作らないといけないもんね。そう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 、うんなんかその凹凸がすごい影とかもあって、うんいい髪型になるって思って、まあアップは特にはいはいはい。そう。俺は今何を言ってんだろう。すごい誰深いも分かってない。ところまで。誰も分かってないから大丈夫かも。そんなアップな髪作るに持ってくみんなついてこれて大丈夫。すごい沈んでましたよ、かなり。ね今。だいぶ深海まで。そう。うん。まあでもっていうなんかね、そういうのは楽しい結構メイまあクとかも。そうだよね。確かに確そかに。れこそなんか絶対持っていくアイテムとかはあんの？もうこれはもうあります。これは僕の香水です必需品です。あ、それはもうそうですよね。今日ね持ってきてるよ。見せてくれるんだ。取りに行った。こんな回もありますごい自由だから。うんはい、まあまあね。この感じがいいっすね。そうなんですよ。うんラジオだえからね。スーさんパックそれぐらいでとかじゃない？まあそうね。僕あとドライヤーとか。あ、ドライヤーね。まあ必須ですよね、確かに。この人俺のドライヤーずっと勝手に自分のものにしてんだよ。で、いやもうね日本製のドライヤーをタイで持ってて、タイで使ってなんかドライヤーからサンパワーを出してるからね。いやもう太陽みたいに熱くして。なんかめっちゃちょっと焦げ臭いなと思って香水中見たら太陽が。太陽やばいね。やばくない？太陽って言わないで。ドライヤーの中がね。中が太陽できてて。人の壊して。今日のはこれです。あ、ジーゼルさん、ジーゼル。ディーゼルのレッドいいっすね。これはマジで超ライブおすすめ。ディーゼルにレッドってさ、もうラブレッドじゃん。あ、確かにうんラブレッドで赤だし、うん。やば。これはマジでおすすめっすね。熱いライブそれマジで後ろが赤なんだね。そう T シャツが透けて赤に見えてるだけかと思って面白いこと言う。た。なんなんそれ。面白いこと言うわ。視点がね、すごい。でもそうですね。メイクとか髪の毛とかもみんな俺ら自分らでやってるもんね。基本的にはちょっとですね難しいリリーベの時は。なんかいつかファンの方とかのセットしたいな。男ヘアセット性ファン。。うん。うん。俺ちっちゃい子をめっちゃイケメンな感じにしてみたいんだよね。ああいいね。超髪こうやってあげてさ、やんないじゃん、ちっちゃい子。セットしてってこと。うんめっちゃいいと思もうしてあげたいな。やめた方がいいと思うよ。う。やめてもあれもあるよ。ちなみにステージとステージの合間の時間は何してるのっていうあー質問とか。う。まあ基本撮影とかだよね。うん。 TikTok まあお弁当撮ったり食べたり。うん、お弁当食べて、まあそうだね。 TikTok 撮って、自撮りして、自撮りして、ソーシャルメディア系男子たちです。 SNS の時代だからさ、うん。何枚も何枚も自撮りしないとね、そうなんですよね。そうそうだねたく。さん撮ってますねだから。うんであとご飯食べてちょっと休憩して。うん。そしたらもう行くぐらいの時間だもんね割と。結構あっという間っすよそうだねねう。ん。割とそうかも。あとなんかそのブラッシュアップ点とか話し合ったり、まあそうだね音響の反省点とかもあるしね、うんうん。そういうのは話すかな。なんだかんだこんな感じだったからもうちょいこうしたいねみたいな話とかね。そうだね MC とかもねうん。あったり。うん。なんだかんだ休憩って言われても詰められるからね、スケジュールをいっぱい。あんまり休憩は僕らにはそれはまあありできてませんよと。はいはいでも最近休めてそる。れ今あれスタッフさんへのいやいや、ライブとライブの間よ。最近は結構俺休めてるけどな。本当だとうんソーシャルメディア系のね。まあまあだからその日によってあったりもするもんね。ギーちゃんだけちょっと多かったりとか。そうそうああなるほどね。はいはいはい。確かにありますねそういうのは。まあそれも嬉しいことなんですけど。うんけどちょっと全然休みたい時は休みたいよって嬉しくない感じに聞こえてましたけどね休めてるかって聞かれちゃんとポケポケやってます。休めてる時は。
確かにポケモンなんかやってたりする、ね、ポケポケやったり、まあ、例えば去年の京都行った時だったらもうお団子、京都のお団子をもう何個も食べましたね。そう確かにありがたいことにこう差し入れしてくださるスタッフの方々もいらっしゃって、その時はもうめちゃくちゃ嬉しいね。前回だるまさんも確かにポテトとナゲット大量ね、大量に持ってきてくれたありがたかったわあれマジで超美味しかった写真撮ったもんな思わず、大阪行くとすごかさったよね。あれがあるじゃん。陸路 G。はい、あたこ焼きとかねたこ焼き食べたいな、もうまた超大阪大好き。あと愛知行ったらやっぱクックのお母さんが手羽先手羽先の差し入れをしてくださるっていう止まんねえんだよ。あれ何本だっけ何本差し入れてくれ100 100本100本ってのがいいでもやばいのが100本終わる頃になくなってるあっという間なんですよ本当に本当にそれがすごい。すごい。どんだけ食ってんのっていういつもありがとありありがとうございます。いつもありがとうって今フォーサナエさんはいサネさんありがとうございます。うかな。うん。あとまあイベントを最高に楽しむにはどうしたらいいですかみたいなことも来てますけど、なるほどね。まいや聞いちゃうそれ。あ楽しむ気持ちももちろんすごい嬉しいですけど、あとはこう一緒にこう巻き込み型で楽しめるように僕らも今回セットリスト組ませてもらってるので、うんなんかクラップしたりとか、ヘンズアップしたりとか一緒に歌ったりみたいなのはできるといいんじゃないかな。そうだね。恥じらいだからそうだね。恥ずかしがる気持ちを捨てるっていうのが一番かもね。一番楽しい。でも結構やってくれてるけどな。やってくれてるよなやってる。うんてかみんながみんなやっててもね、変って思わない人らだからみんなは。うん大丈夫だよ。あとはなんか自分たちも最近の経験とかこれまでの経験を生かしてこう自然な流れで乗れるようなグルーヴも実は考えてたりもするんで、はい確かにそうですね。多分もう楽しむ気持ちって言ったけど来たら楽しいから大丈夫じ誘導とかはもう僕たち。ゃん、うん、僕たちに任せてほしい、そうだね。うん、もう本当に来ることじゃない来ることでありがたいよね。もうそれだけで、本当にありがたいです。間違いない来。てくれるだけでありがたい。ちゃんと朝ごはん食べてきてねっていうぐらい。ちょっとうんエナジーをねエナジしっかりーエナジー大事だからさ。だか朝バナナ大事だよ。バナナね。朝バナナ結構好き最近。らイベントを最高に楽しむにはどうしたらいいですか。朝ごはん食べて朝ごはん来る来るだけ。うん安全に来てはい。そしたらもう大丈夫。だけです。あとちなみに余談なんですが、はい。僕ちょっと今バナナで思い出したんですけど、はいうんはい。最近ちょっとさギーちゃんにも言ってるけどさ、はい。あ、バナナのバナ向きねナ。の置き方でいや保存期間が変わるんですよ。話してたとこ見たっす。二人が。バナナってさ、例えばこうなってるとするんじゃん。うんうんうんこうか普段は。普段こう。うん。まあこう置かれてることが多いよね。横はいはいはい横とかの感じで。横とか、はこう置くんですよ。こああ、アーチを。アーチを描いて、アーチさせとくってこと。橋をさせて虹みたいにしとくってことあ、。そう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 。バナナこういう状態で置いとくってことです。そうっていう風にして保存してどうやっておくと、置くのこうやって。家をだからちょっ入れるとねともたれかけさせて。そうもたれかけさせて大丈夫。でそうするとなんか徐々に一気に真っ黒にならずに黒い斑点が出てくるんですよ。うんで黒い斑点ってバナナの中で一番熟成されて食べ頃だっていうサインなの。はいああ、そうですね。言われてますそうね。でその時のバナナが超甘いの。うんで栄養もし言ってるよねっかり出てて、で保存もめっちゃ長く効くからこれおすすめです。この保存の仕え、方だと。そう本当に関係してるんですね。いや俺は関係してると思ってる。確かに初めてこういう見たもん。感じ置いてたら確かに摩擦もあるし、でもなんかもっとい言えばどういうこと？房のままの方がいいとかも言うよね。こう置いてたら地面と吸ってるから吸ってるっていうか体重が乗ってるっていうか、はいはい。だからいつも僕もバナナ置いた時そこだけ真っ黒なんですよ、下の。あこのついてるとこだけってことねそれもやっぱあるんですかね。摩擦っていうのはどういうことだろ摩擦じゃない。動いてんだ重さだろうね多分。重さ今日はここまで僕たちのポッドキャストは毎はいはいはい週土曜日夜9時に新しいエピソードを配信しています。Spotify、Apple Podcast、Amazon Music、ラジコのポッドキャスト、さらに YouTube で映像も配信していきますので、皆さんお楽しみに。よく急に入ってきたせいでこうトークの摩擦も生まれてた。あおーー偉いかっこよ。領事はついていけてなかったからその摩擦に。
はい、ということで、最後にわからないこと、悩み、ちょっと聞いてほしいことに対してあれギーなりに答えてもらうおうちょっとギー PT はい俺のターン来ましたちょっとギー PT 俺のターンそれでは、ウルフ2号さんからはいウルフ2号ちょっとギー PT ああウルフ2号ありがとうございますへのありがとうございますお疲れ様ですお疲れ様でありがとうございますす映画マイケルを見て興奮が収まりません。はいムーンウォークのコツを教えてください。コツねコツそれでは、はいお願いします。わかりましたやりますやりますコツを教えてほしいちゃんとあれあー実践して教えてくれるってことコツを教えてほしい教えてムーンウォーくれるんだクはですねまずこう言ってそれから教えんのこう言ってこう言ってこう言ってはいはいはいこう言ってからこうしておいは体重移動が大事ですいはいおはい体重移動ねおうんさようならあすごいあっちまで行っちゃった。チョッキーさんありがとうございます消えてた